皆さんこんにちは。はい、スタートアップ、公民セミナーいかがだったでしょうか。本日は、先輩、OB の方も来ていただき、非常に、内容の濃い、内容で、話が聞けたんじゃないかなと思います。問題も初めて取り組んでみていかがだったでしょうか。これから、11、12、13、ごめんなさい、11、12月、1月、2月、3月と、あと5回、セミナーはやっていく予定ですが、ぜひ皆さんと一緒に合格に向けて、頑張っていきたいと思いますので、今後もよろしくお願いいたします。ぜひお待ちしております。